営業性チャンネルの時間です。若藤です。西です。増岡です。本日は増岡徹さんにお越しいただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。おいしんぼ実写版で、はい、かもしれない、はい、役で出られてるじゃないですか、はい、大好きな役で。あ、そうですか。本当にね、覚えるぐらい見てます。あ、そう、はい、あの唐沢さんが山岡さんですよね、はい、石田龍さんがね、はい、はい、セリフを覚えるぐらいに見てしまってるんですけど、本当ありがたいです、ね、大好きな、好きなのは伝わったんだけど、はい、何聞くんですか。あの料理は本当にできるんですか。直接プロの方は、おいしん坊の場合は料理指導って入るんですか。そうです、あの調理学校の方が何人も、うん、何人もいらして、何パターンも作れますからね、やっぱり、おいしい、おいしいの、あのさばきのアップはやっぱりそういう人たちがやる。そうです、やっぱりそういうことです。そうです、もちろん、それはもう見事です、もう、うん、岡本さんも、あ、そうです、手元はありがとうございます。ハマり役だったんですね、はい、だから多分前作岡本主役で、はいはい、そうでした、ね、はい、あの、はい、貝原雄山が変わったりとかいろいろしてますけど、はいはい、岡星はずっと、そうですね、まあ、松岡さんがやられてましたもんね。科目でしたしね。まあまあ、お好きな作品ですか。そしたら大好きですよ。そう、監督がそれでものすごくこう、腕のすごいしっかりと確かな方でね、その、あんだけのこの人数で、あんだけ取り口がいっぱいあって、あんだけシーンが飛んでるっていうか、うん、その、それを見事に、その、マネージメントっていうんですかね、うん、完璧にその時間で終えるみたいなところがあったんですからね。あの料理をね、どうやったら美味しそうに見えるかっていうのを相当研究されてると思います。そうでしょうね、取り方、湯気の立ち方とか、そうそうそう、ね、鯛の色合いとか相当気にされてると思います。照明とかも、そう思いますね、本当にマソに見えるんですよ。マソコさんはサラリーマンは嫌なんだと、将来ちょっと自分に向かないんだと、まあ言われて役者の道張ったとお聞きしました。若気の至りでね、自分が、あの勤めにはちょっと無理かもしれないと思ったと裏腹に、やる役はネクタイ締めるというのが一番多いんですよ。マルサの女2で、あ、はいはい、僕の学校、僕の学校、僕の学校って東大のこと言う、あれセリフにも出ますよね。そうです、だからそういうところをね、着目する伊丹さんっていうのは素晴らしい、うん、あの監督で書き手だったんですね、はい、当番組にも出ていただいた中島まりさん、共演されてますもんね、はいはい、税務の経験に関して怪しいところを調べるっていうので、はい、潜入調査をするそうなんだ。潜入調査もしかも、ソープランドに行かれて、そうです、吉原、本当に吉原でお店をお借りして、うん、で監督がその時に、あのもうとってもいい女優さんが見つかったんだよっていうふうにおっしゃられたのが中島さんだったんですね。伊丹監督さんはもうお優しい方ですか。ね、声が荒げる、声は荒げるんです。そういうことはない方でしたね。あの例えば助監督の方にも、うん、あの優しい、みんなの前でこうなんとかだろうっていうイメージって映画監督ってありがちなんですけども、うん、それはない方ですね、うん、その代わり自分のこういう絵を撮りたいんだっていうのはしっかり持ってらっしゃるので、うん、それのためだったら、あの何十テイクでも撮られる、こう、はい、偶然の、覚えてるのは僕30テイクくらいやった覚えがあって、さすがに申し訳ないと思ったんですけど、それも入っていって書類をこうバーってこう、あ、ありました。それでそれ書類がこう待っててほしいっていう伊丹監督の頭の中にあるから、偶然でしかそれはならなかったんですよね。それテストで一回するうまくいったから、よし、じゃあ本番行こうってなったんですけど、テストのようにはいかないって言いますか。でそれで20回か30回やって、随分時間をして待ってる役者さんもなんか、まあそれも納得づくでしょうけれどもね。そういう、まあそういう厳しさと言いますか、そういう絵に対する厳しさはすごいありますね。でも人を、あのこう頭ごなしにってことはないないでした。山さんどんな感じですか。宮本さんはやっぱりあの 役によってあんだけ変わるんだなっていう、プロフェッショナルですよね。もうやっぱり伊丹さんはその生涯愛した方なんだなっていうのは分かりますよね。女性的な役からあのちょっとボブカットにしたあの
あのそばかすをいっぱいつけて、はいはい、そんなの全然気にしないっていう役から振れ幅がとても広い方なんでね、うんうん、だってシン・ウルトラマンなんかセリフはないけど、はいはい、ただただ詰まれてるだけで官僚が一生懸命顔を揃えてるんだっていう気がしますもん。ああ、ありがとうございます。何回見に行ったかな ?3 回 ?4 回ぐらい見に行ってます。劇場にね。はい、劇場に。劇場に。そうですよ。怪獣物の、 あの特徴は、目線はここですっていうのがあるんですけど、はい、長いクレーンとかそういうのともに、あれがゴジラの目ですかって言われて、みんな芝居するんですよ。そうなんですね。じゃあ、うん、だからそのあとは合成ですから、うんうん、あーってなるのは、うん、その見てるのは、じゃあ目だけじゃなくてその看板も見る人もいてくださいとかもあるんですよね、うん、そういうのは面白い指示だなと思って、うん、本当にいい大人が本当に子供の頃のごっこしてるんだよって言われたらそれまでですけども、うん、でも真剣にそれをやらなきゃいけない面白さがあるんですよね、うん、中村正俊さんとやられた4人役で、はい、ナンバー2的存在、従業員のね、従業員 の、 高木美穂さんともう一人の男性がいて、はいはいはい、だからいろんなところでそれも潜入するんですよ、はいはい、潜入ですね、潜入ですね、マルサ続いてますね、そうでしたねはい、はい、一番土木作業をする方の服装で出たことがあるんですけど、それはちょっと自分としては自信がありましたね、ニッカボッカをこう履いてね学生時代のアルバイトが肉体労働がほぼ全部でしたから、そういうのがやっぱあるんでしょうね、その三丁目の夕日、はいはい、俺なんかもう出られてるじゃないですか。ああ、冒頭、はい、ちょっと、はい、ゼゲンの支配人みたいな感じで。支配人のね、はい、そうそう、ゼゲン、そうです。ストリップ劇場の支配人です、ね、そうです、そうです。冒頭だけ、預けに行くんですもんね。そうです、そうです。冒頭の、そうです。お前断ったらこの子どうすんだよ、みたいな。ご覧になってるから。いや、大好きですから。はい。オールウェイズの、もうセットもすごくなかったすごかったですよ、うん、あんなの、ね、作れるってね、やっぱりもうだってミゼットとかまあね、うん、本物でしょ、うん、相当かれてましたけどね、もちろん、うん、いや、その土の道があった作ってたっていうのが懐かしいし、あのゴミ箱がああいうゴミ箱だったなとかね、ちょうどその頃はかすかに覚えてますから、時代的に東京の街がまた土の道で、そう溝が両脇に溝があって、はい、ゴミの、 あのポリバケツじゃない時代ですよね。もう釣りバカにしですよ。あ、そうですね、うん、西野さんとはその、NHK の大河の徳川ごとくってご一緒だったんですね、うん、それでごとくありましたね、その時からのご縁でお家にも遊びに行かせていただいたこともあるし、うん、飼ってるワンちゃんのこともよく知ってるし、うちにも来ていただいたりとかね、そうですね、三国さんと、三国さんってどんな方なんですか、三国さんは丁寧な方ですよ、どんな若い人でもちゃんとしたあの言葉遣いされて、あ、そうなんですか、でロケバスでまあ普通だったら三国さんにね、いらしたらみんな三国さんが着替えるんでみんな降りるようなところを、うん、みんな混んでくみたいだから、ここで僕はいいですってバスの外で着替え始めるようなんですかね、そうですか、さすがに、あ、三国さん来ました来ましたって言いますけれども、そういう方ですよね、まあそれでどう説明されてるかわかんないけど、掛け合いっていうか、やっぱ緊張されますか、松岡さんでも。それは緊張はありますよね、でも三国さんももう自由にお会いになって、うん、自由にというか自分の思いでやられるんで、うん、もう一回ちょっとやろうとかっていうのかと、すごくそのことに関して、うん、1回しかやらないよっていう人じゃないですから、そういう垣根が低い人ですから、うん、もうそういうことに関して、とてもそれは素晴らしいで、出来上がりは素晴らしいと思いますね、怖い役やってる人が意外に優しいっていうのは、ね、よく言いますね、例えば多すぎてちょっとあれですけど、もう成田美紀夫さんなんかで言ってみれば、はい、そういう典型ですけども、うん、お会いしたらつって待ち時間必ず本を読んでる方だったね。菅原文太さんは本を読んでたとか、菅原さんもそうですよね、うん、もう文芸っていうか、うん、そうです、もう本当に、まあ、言ってみればそっちの方、なんだろうな、物事を考える方の人なんじゃないかな、うん、なんか、うん、考えなしにやる役もすごい上手ですけどね、うんうん、みんなそういうのはすごい上手だから、そうかと思うとみんな違いますね、うん、
あ、増岡さんは、はい、まあ、俳優になられて、はい、この役者さんが好きだったとかいうそういう憧れの人っておられたんです。もう、あ、いっぱい、それは聞きたかったですよ。いっぱいいますよね。その真似、どうしても真似したくなっちゃう、うん、役者さんっていうのはやっぱり。だからその尾形さんもそうだし、尾形さんもそうだし、うん、もちろん師匠もそう、中田さん、中田さんもそう、三國、うん、さんもそうだしとか、うん、もういっぱいいますね。あの外国の俳優さんでもね、うん、だからもうみんなその人たちがみんなもうこう亡くなられたり、もう高齢になられたりはしてるけれども、自分の中ではあんまり変わらず、うんうん、それだけに映画俳優って特別な仕事ですよね。その時の状態でずっと残ってますからね。そうです、映像として。そうです、だからそこには喋るし動くし、そうそうそうなんですよね。まだ生きてるって思いますよね。そうそうそう、そうなんですよね。本当にそうなんです。それが素晴らしいこの仕事の特色かもしれないですね。それだけに難しいですけどね、気抜いたら一生気抜いたようなそのままずっと残る、残りますからね。もう長くやってこられたその秘訣っていうか大切なこととかちょっとあれば、ちょっとそうですね、あのさっきちょっとお話しした自分がこう会社に例えば勤めて何十年もやる姿っていうのはどうも想像できなかったっていうこともあったし、あのこういうことをやりたいって、この役者の世界でやっていきたいっていうのもあった、それでそっちを選んだっていう、そのことが今も続けてられているという、その自分の人生の何分の1かのような気がするわけですよ。だからその今若い人がそういうことをどっかで選択しようっていうということは、自分の人生をそう生きていくんだっていうことにつながるわけで、それは大切に大切にこうするべきだろうな。そういう自覚は僕の20代の頃そんななくて、酒飲んでもなんかそんな遊んでばっかりいた時期もありましたけれども、その今思うとそういうそれも含めてね、こう自分の人生の一部分になるんだよっていうことを、あの若い人たちにこう、まあ条件っていうんじゃないんですけど、いただきたいですよね。まだまだちょっとお話ししたいですけど本日はこの辺、はい、ありがとうございます。ぜひまたエルゼチャンネルお待ちしております。はい、ありがとうございます。本日は本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。